げる。もうここで俺は何でもできるんだぞということを証明していかなきゃいけないからな。ほら、右上に星がついてですね、ポリスメンと追いかけっこになってしまいます。はい、こうやってぐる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 飽きてくるわけですよ。戦国 RPG みたいなのだと〇〇人みたいな作戦によってフォーメーションとかが変わったりしますよね。さて、アウトな話をした後は気持ちのいいホームランの話をしましょう。わあ、難しい名前がたくさん出てきた。